はいどうも、クラシックダンジョンの実況プレイです。さあ、じゃあやりますかね。今回は、まあ、とりあえず、パピプン使おうかな。あのですね、レベルは5か、まあそこそこ上がったんじゃないかな。ソーマが8とか、プディングが8とかなんで、まあそれだけ上がったと、まあ、これでやろうかなと思います。武器とか鎧とかってなんかつけてると、まあ、適当につけましたね。新しい職業なんでね。じゃあこれやりますか。あれ八幡の洞窟どうなったんだっけ。あ、目標タイム1分20秒、これを更新してない感じか。鍵はいろんなモンスターが持ってきてよく分かんなかったんだよな。まあいいか、動画裏でやっちゃおうか。じゃあこれやりましょう。ドラゴンが住むってやってみましょう。あの、遠距離攻撃できます。パピプン可愛くないですか。可愛くないですか。あ、リボンの色だけ変えましたね。はい、ジャングルに潜む緑色のモンスターは野生にふさわしくアタックは高くなってる。ただその分 HP は低い。なるほど。あ、これだ。あ、ちょっと待った。あ、なんかあれだ、あの鈍足になった。いけるかな。よし、これでいいのかな。遠距離攻撃できます。この武器のせいなのかな、うん、射線上に入っちゃって防御して、これでどうだろうね。ドラゴンってそこに左にいるやつかな。どっかね、回復の罠ないですかね。盾構えながら。あ、これか。あったあった。はい。僕はただ挑戦したかったんだ。ドラゴンが住むこの森に叶えませんでした。そんな強いの？これは違うな。あ、当たってくれました。まあもちろん近距離でも攻撃できるみたい、この武器は。あ、立ってる？ちょっと待って。なんか当たってなかったな。うん。なんか倒せないとここは開かないみたいですね。なるほど。そこも開かないか。うんうん。なんかディフェンスが左。ああ、そうか。近接してるから、あの、遠距離の弾が出ないのか。かなり近寄らないと。この、なんだ、これワンドだっけかな。ダメージ与えられないですね。防御しながら。よし、撃破。これか。なるほど。じゃあ次は、あの赤いやつをそこへ倒せば、更新できるかな。もっと力がないとダメか。うん、こうだ。よし。もっと近寄らないと。こうだ。あれ？近すぎるか。ダメだ。攻撃できない。溜めないといけないのか。なかなか難しい武器。ちょっと待って待って。なんかすごい癖があるな。なんかわからない。もう少しで倒せそうだけどな。あ、弾を出して近寄るか。それもありかもしれないか。でも敵の攻撃を防げないだろうから、うん、あ、なんだ、防壁クレーマーだって。強そう。
あ、なんか魔法とか覚えられるんだって、確かね。ジョブの名前なんだっけ？ソーサラーだっけ？なんか魔法使い系のなんかでしたよね。あ、これじゃないな。違うんだ。もうここ開いたってことか。倒す順番重要ですね。わ、すごいダメージ。わ、これ強い。倒しましたね。回復できる。あ、ルーンステプターか、これ、そういえば。回復の罠があるところに戻ろう。ここでしょ？うん。これで、満タンになったかな。あ、回復の罠なくなっちゃうか。いつまでもあるわけじゃないか。あ、これも回復だ。よし。ここ拠点にして、じゃあ。よし、いいぞ。リンゴ。あ、ちょっと待って。ダメだ、攻撃出ない。貯めないといけないからな、やっぱり。ちょっと、知るぞこう、知るぞこう。やっぱドラグナーが強いかな。でも、たまには気分を変えてこういう勝負でもやりたいですよね。次回はなんだっけ、サンデーだっけ、あの女の子でやろうかな。回復しましょう。回復もしたか。階段開いてますね。結構時間かかっちゃいましたね。うん、レベルが上がっていく。パピフも上がっていく。よし、じゃあどうしようかな。なんだろう、爆発力にかけますね。だからタイムアタック目指すにはやっぱりプーディング、プーコでやるっけねえか。プーコでやりますか。あ、サンデーにすればよかったかな。ちょっと待った、サンデーの能力確かめようか。ですね、サンデーの能力レベルだけ見ればいいかな。アタックを見ようか。プーコが22、サンデーは、あ、12しかないか。レベルが2だからか。なるほど。じゃああれだ、ここに、あ、キャラ置けませんって書いてある。じゃあここにですね、サンデーを入れて、ソーマじゃなくてさ、違う、あれだ、プーコでやりたいんだから、じゃあここに、サンデーを入れて、これで鍛えてみようかな。パピプンとサンデーを鍛えると。じゃあこれでやってみよう。じゃあここ1回のですね、タイムアタック1分以内だったな。倒せばいいやつは大体分かったから、どこだっけかな。こっちだった。こいつはないな。これだ。よし、いいぞ。あ、ちょっと来ちゃった。いや、もう行く行く行く。まあ、そいつら無視して。どこだっけ？これか？連打で、連打で。倒されまくってますけど。よし。あ、道連れ、あ、そうか、パピプンが倒されたから道連れついているところに入っている子たちは倒されちゃうんだ。まあ、とりあえずギリギリ、うん、明星7色とりあえずこれで我慢しますかね。まあ、さらに短くはできそうですけどね。まあ、こんな感じかな。もう一回やりたいけど、もう一回やってさ、経験値稼げますか。サンデーの経験値稼げたいですよね。まあ、このプレイはじっくりやっていきますんで貯めて貯めて
あ、当たってないな。よし、いや一撃か。ためるとかいらなくていいか。あれ、よしよし、よし、強すぎる。やっぱこれ強いんじゃないの。強いですよね。明らかにドラグナー強いですよね。うん、強化コモンロート。よし、プーコよりもサンデーの方が可愛くないですか。僕としてはやっぱりサンデーがいいな。危ない。よし、いいぞ。まあ慎重にいけばね。あ、強化カイトシールドだって。あとなんか店行ってみるか。今回はためてさ、ためんの早かったな。ためんの早かった。あら、よし、まだお店で何も買ってないですもんね。なんか面白いものあればいいな。それすごい強かったんだよな。ヒットアンダーウェイでやろう。あれ、ダメージでかっ。パピプンやられそうだ。いけるか。よし、いいぞ。回復回復。うん、あ、パピプンがまだ回復してないか。この回復量はあれですね、みんなでこう、なんだろう、分けられてる感じですね。さっきのがドラゴンですかね。強いですね、やっぱり。パピプンとサンデーもっと強くしたい。よし、これで全滅させたかな。次のダンジョン、次の部屋って言えばいいかな。次の階層いけるかな。うん、パピフン強くなっている。新しい魔法3でレベル3にまで上がったと。3でのレベル上げていこう。よし、じゃあちょっと店行ってみようかな。あとその現状、魔装陣装備か。パピプンのですね、装備をしっかり見ておこう。武器が、これか。装飾付きルーンセプターってのつけてますね。でもこれなんか威力が高いわけじゃないみたい。装飾ついてると言っても。なんか高く売れるんだって。あ、エボンロードだって。これでも、結局、変わらないんじゃないの。これかいいのかな。少し高性能なって書いてあるので、じゃあこれつけておくか。鎧はどれがいいかな。あ、でもよそ行き服、これが一番いいのかな。うんですね。よし、じゃあちょっと見てみよう。本当かな。あれ、ここじゃなくてもいいのかな。わざわざここまで来なくてもいいのか。買いに来た。726金ありますね。武器は、何がいいんだろう。コモンロード、ルーセフト、エボンロード、値段。いたって普通の、あ、三方向杖って書いてある。あ、いいかもしれないね。あ、これ、ルーセフトって誘導できるんだ。
なるほど。じゃあエボンロード使ってみるか。3方向か、いいかもしれないですね。盾は、あ、オーガシルザって強そう。うん、オーガの力が宿る盾か。なるほどね。でも遅くなるんですね。あ、そういえばカイトシルド持ってたな。鎧重要ですよね。うん、あ、でも結構買えそうだな。必殺の服、あ、弱点とかありますね。なんか炎生えてくるから敵か。やめた方がいいな、炎弱点のやつは。あ、これでも属性に耐性ありますね。でも弱点が斬撃ですかね。あ、これ悩むね、これ。まあどうせ、でも服よりかはでも鎧の方がいいですよね、絶対ね。どれがいいんだろう、鱗鎧だって。ライトメール。ブロンズアーマーか。まあでも鎧は今、現状ではありえないか。じゃあこれが弱点少なめなんで。1個買いますか、うん、これでいいか。じゃあ3方向に攻撃できるというエボンロードこれつけてやってみようか。これ武器強化とかできたりするのかな。なんか合成とかさ、心が踊るよね、合成。可愛くないですか。可愛くないですか。赤いリボンかわいいな。よし、じゃあドラゴンの森の2回やってみようじゃないか。35秒で打開できるんだね、ここね。あ、魔法つけてくるの忘れた。魔法使いなんだから魔法つけたいですよね。わしもお宝ハンターじゃった。上に進めばお宝があるじゃろう。2匹の番人は強いぞ。なるほど、上か。これはなんだ、ガスの罠。あ、それはどうする、それ一撃で葬れないよな。あ、3方向ってこういうことか。あれ強い、強いですね。3つ全部当てればすげえ強いんじゃないの。なんかあの右下の強いとこにゲージがありますけど、多分溜まってないとあの弾を打てないんですよね。ちょっと待った、盾構えながら。今だから使えないのかな。あ、ダメージ与えられるな。じゃあ誘導してさ、あ、しまった。よしよし、いいぞ。時間かかるね、この職業はね。ダメージかなりもらっちゃったな。回復の罠ないかな。強化グラディウス。本命は下かな。あ、食らっちゃった。それはガスの罠ですよね。よし、あ、この武器強い。3方向がそれぞれにダメージがあるから。あ、しまった、どこだ。ちょっと上の方に逃げよう。ガスの罠は目つぶしか。あ、間違った。よし、いいぞ。それ同側にしてくるから。よし、回復の罠ないじゃないか。ここよし、いいね。なんか急に使える職業になったんじゃない。あ、でももしかしてあのジョブに関係なしに装備できるのかな。例えば
剣とか装備できるのかな、魔法使いも。この職業は何て言うんだっけ基本的なところ分かってないよな。そこに罠あるか気をつけないと。でも敵に踏ませることもできるんだよね、こうやって。これ回復の罠でしたね。ちょっとこれ最大限踏んでおこう。あ、もうなくなっちゃったか。正面から来るんだっけ。あ、ドラゴンだ。うわ、やばい。いや、ダメだ、攻撃できない。ちょっと一旦退却か。よし、倒したー。強いなー。ここ危ないなー。あ、打開できる。ふぅ。ここは倒さなくてもいいんですかね。あ、なんかイベント起きましたね。で、今回はこれを見て終わりにしますか。この子も仲間なんないかな。うん、なんでなんですかね。あ、猫が暗躍してるからだよな、きっとな。チミュラノック音。はい。なんか変なやつ来た。変なやつ来た。なんか陽気そうなやつが来たね。規格外の顔と頭。照れるじゃんかよ。うん。あ、なんかこれ商売やってるんだ。なんだろう。入り口を閉鎖しようかと思っておる。何やってるんだよ、この人。みんなを変身させてあげるよ、だって。髪の毛いじれるんだ、面白そうですね。プレゼントはショップでルックした。生かした仮面でもいいよ。だってどういう意味だ。あ、そういえば仮面あったね。なんか人間怖いんだね。対人恐怖症なんだね。ちょっと可愛いですね。うん、あの仮面は本当に幸せの仮面。あ、そうなんだ。いいことね。で、この猫なんか信用できないんだよ。怪しいよね。うん。マジかよ。一個欲しいな。ん？なんだなんだ？ほら、やっぱり。なんか考えてるよな。暗躍してるよな。ボブが使用可能。あ、そうなんだ。美容院ボンバー。それはさ、名前さ、やめた方がいいんじゃねえか、それ。そういう美容院皆さん行きたいですか？髪の色変更できる。わ、すげえ楽しそうだね。じゃあ次回はこれからやろうかなと思います。はい。というわけで、じゃあ今回はここで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。